この商品はいかに素晴らしいのかっていうね、他と比べてもコンパクトで高性能でみたいなね、一生懸命説明、そうすると分かってはくれるよね。じゃあやるかな。やらない。でもめんどくさいわとかね、そこまで困ってないし、いいことが分かればやるとは限らないんですよ。ゴールがここだから。欲しくさせるとかやりたくさせる、こっちがゴールじゃないんですか。これができないと初めから欲しがっている人を探しているだけになっちゃいます。